はい、皆さんこんにちは、ネクストビットケントです。今日もよろしくお願いいたします。今日もですね、もう今1時11分ということでね、もうこんにちはという時間ではないんですけども、ちょっと今週本当にドタバタしていて、毎日動画のアップが途切れてしまってはいたんですけども、今日で一旦落ち着きまして、今ちょうど家に帰ってきたところではあるんですけども、明日以降はね、また毎日極力アップロードできるかなと思いますので、もしお時間がありましたら見ていただけたらと思います。で、今日は、最近 YouTube のコメントでいただいたご質問がとても溜まってきていたので、そちらに一つずつ可能な限りお答えしていこうかなと思います。サプリの質問とかフィットネス系の質問もあれば、僕のパーソナリティというか個人的な質問もあったので、両方答えていこうと思います。僕の個人的な情報とかあんま興味ない人もたくさんいると思うんで、そういうところは飛ばして見ていただけたらと思います。で、長くなるようでしたら、2部に分けてアップしたいと思います。それでは早速いっていきましょう。一つ目の質問です。サプリについての質問です。むくみを取るためにナウグルコン酸カリウムを購入しましたが、他のサプリと併用して問題はありませんか？なるほどですね。カリウムは他のサプリと併用して極端にこう効率が落ちたりっていうことはないと思うんですけど、カリウムって細胞内液の細胞の内側に存在している栄養素で、その細胞外にはナトリウムっていう、また別のミネラルがあって、そのナトリウムとカリウムのミネラルバランスで血圧だったり細胞の成長率だったりっていうのを保ってます。なので、そのカリウムを取ってる時に他でナトリウムを取ってしまうと、せっかく上がったカリウムレベルに対してナトリウムが上がってしまうので、実質的に、あまり効果が得られにくいというか、カリウムを取ってむくみを減らすっていうことが目的であれば、摂取するナトリウムの量には気をつけていただけたらと思います。次の質問いきましょう。2つ目です。自分は頚椎ヘルニアで腕にしびれがあるのですが、しびれが出た時に SAME200 を飲むとかなりマシになりました。たまたま何かで読み購入して服用したらたまたま効果があったんですが、何が作用して効いているのでしょうか？また継続して取っても大丈夫でしょうか？というご質問です。ですね、まず SAME っていうものがアデノシルメチオニンになります。メチオニンなので必須アミノ酸の一つですね。で、これを取ってなんで痛みが取れるかっていうところなんですけど、そもそもそのメチオニンの働きとしては、肝臓のサポートとか、あとは関節可動域を広げるとかいろいろあるんですけども、その中で痛みの軽減につながる、僕個人的な意見としては、自律神経系に効く神経伝達物質を活性化する能力がメチオニンにはあります。なので、この方が他にどういうサプリを併用しているかちょっとわからないんですけど、もしトレーニング中にこのメチオニンと、あとはプレワークアウトだとか NO 系のものを取っているのであれば、交感神経を活発に活性化させて向上させると思うんですよね、交感神経系レベルを。で、その時にメチオニンが、さらにそのプレワークの効果を増大させるといいますか、よりアドレナリン系の神経をこう盛り上げてくれるので、それによって痛みが感じなくなったり、感じにくくなったりっていうことはあるかもしれないです。次、3つ目いきます。英語はどうやって勉強しましたか？英語はですね、おそらく、よく僕が使うウェブサイトとかが英語で書かれているので、こういう質問をくださったのかなと思うんですけども、僕1年間ぐらい、高校1年生の時ニュージーランドに留学してまして、全然喋れないんですけど、日常会話ぐらいこう、てか人の話はこう聞いて、若干わかるぐらい、何言ってるかわかるぐらいです。で、話すのはあんまりペラペラって感じじゃないんです、全然。ただ文章だったりっていうのは、ある程度は内容はわかると思います。で、学生の時にずっとバックパッカーで、その長期休み、夏休みだったり冬休みに一人でヨーロッパとか回ってたりしたので、そういう時に、やっぱりね、どこに行くにしても何するにしても、自分の言葉で人に伝えなきゃいけないし、人を説得しなきゃいけないっていうところで、嫌でもね、英語だったりそこの言語っていうものを喋らざるを得ない環境に身を置いて、少しだけその英語に耐性がついたといいますか、慣れたのかなと思います。なので、そのペーパーで勉強するっていうよりは、僕は直接その英語圏のところに行ってしまって、なるべくまとまった期間で行ってしまって、
現地の英語になれるっていうのが一番早い勉強方法かなとは思います。まあでも自分に合ったやり方をやっていけ、自分に合った勉強方法を継続してやっていけたらいいんじゃないでしょうか。はい、次いきます。4つ目です。理系の大学とお聞きしましたが、なぜフィットネス系のお仕事を選ばれたのですか。はい、これよく聞かれるんですけど、僕は明治大学の理工学部を卒業してまして、入った当初はシステムエンジニアになりたかったんですよね。スティーブ・ジョブズみたいなシステムエンジニアになりたいと思って入って、で勉強していくうちに、いわゆる SE ってちょっと IT の方的なところがあって、もらった仕事を納期までにどれだけこうクオリティを保って、出せるかみたいな、そういう職業で、それは入ってから自分が実感したんですけど、そこにクリエイティブというか、自分が求めてたものづくりの、なんていうんですかね、ものづくりの楽しみとかっていうのは僕としては見出せなくて、で、ずっとこう、何とも言えない感じでカリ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 勉強した時に、フラッとやり始めたのが、ジムというかトレーニング。で、トレーニングは本当やっただけ自分の結果だったり、他の人の体でも結果が現れて、でかつ理論的な進め方が必要とされるもので、自分にとっても結構得意な分野といいますか、数字だったり理屈を立てて筋道をこう作っていくっていうのが自分としては得意なものではあったので、これなら自分もできるかなと思ってフィットネス系というか、これでご飯食べていきたいなと思ってフィットネス系を選びました。次、5つ目の質問いきます。粉末状の混合サプリメント複数の成分が含まれたサプリって容器の中で成分が偏ったりしないのですか。私がネットで観測できる範囲では言及している人はいません。検討よろしくお願いします。はい、なるほどですね。例えばプレワークアウトサプリだとか、そのサプリに単体の栄養素以外にもいろいろ混ざってるものですよね。そういったものが容器の中で分離したりしないのかっていうところですよね。偏ったりしないのかっていうところです。これは確かに気になるところだと思います。でほとんどのサプリメントってサプリメントを作られる過程で、その他諸々の機械にかけられて、で栄養が偏らないように同じパーセンテージで、混ぜるっていう工程を挟みます。でパッケージングします。これは封を開いて、で空気にさらされた時に酸化しますよね。で酸化によって質量が変化して、でその結果重たい栄養素は下の方に沈んだり固まったりします。例えば C4 とかだと、それが起こらないように乾燥剤兼酸化防止剤みたいな、小さい袋の、なんていうんですかね、酸化防止剤みたいなやつがサプリメントの中に入ってます。なのでそのサプリメントを開けた時の段階では、おそらく偏ってることはありません。ただ開けて空気に触れて、かつ時間がある程度経ってしまったものに関しては偏ってる可能性はあります。酸化防止剤の入ってるものはいいですけど、入ってないものに関しては開けてからそんなに時間を1年とか2年とかかけずに短時間で使ってあげるのがいいのかなとは思います。次です。6個目の質問に行きます。いつも見てます。参考になってます。ありがとうございます。ケントさんの勉強方法のやり方を教えてください。中卒なので興味があることを勉強するときに、ケントさんの勉強方法を真似て興味あることを勉強したいです。あとビオチンのことを教えてください。はい、ビオチンについてはここで喋ってしまうとすごい時間長くなってしまうので、今後またビオチンのトピックをビデオで上げたいと思います。で勉強方法に関しては、僕結構非常にシンプルで、もう自分の好きなことしか勉強しないっていうスタイルなんですよね。だから、好きなことなんで全然勉強してて苦にならないと言いますか、どんどん、モチベーション高く維持してできるんですけど、方法としては、大学とかの勉強方法とね、このフィットネスの勉強方法って結構違う部分もあると思うんですけど、このフィットネスの勉強に関しては僕は興味のあるトピック、例えばこの栄養素ってどういうものなのかなっていうのを調べたら、それは日本の文献だったり海外の文献でエビデンスの高いもの、根拠のあるものですね、根拠のあるデータで裏付けを取っていきます。で裏付けが取れたもの、自分がこれを外に出しても平気だろうなと思ったものに関してはどんどんアウトプットしていくようにしてます。で結構インプット調べて勉強して終わっちゃう人が多いと思うんですね。でそれだとなかなか次の情報って新しい情報をどんどんアップデートしていくと忘れてっちゃうので、なるべく取り入れた情報だったり、勉強っていうものは早い段階で外にアウトプットしていくっていう作業がとても大事だと思います。これは全然友達に話すでもいいと思うし、何かこう大学の学生さんだったら
授業で発表するのでもいいと思うし、論文に書かれるのでもいいと思うし、あとは SNS とかに自分の意見だったりをどんどんアウトプットしていくのももちろんいいと思う。はい、インプットで終わらずにアウトプットすることが目的ということを忘れずにやっていただければ、ある程度の高いモチベーションは維持しながらできるんじゃないかなと思います。でこの中卒とか高卒とかって僕は正直関係ないと思うんで、学歴関係なく、まあ、継続してできる人が最終的には上位にいるんじゃないかなっては思ってます。はい、はい、ということで、まあ、長くなってしまいますので今日はこの辺で区切って、また明日続きをお話ししていきたいと思います。こういう動画少しでもいいねと思ったり参考になったら、グッドボタン、それからチャンネル登録をぜひお願いいたします。インスタグラム、オフィシャルウェブのソーシャルメディアもやっておりますので、ノロルウェアローからぜひチェックしてみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。Giving you a taxi, flabby master backseat turns in so classy. I always remember time round November, never be efforts, but you took the ladder. Sure, still playing the right game, then I was lame all of the sudden.